ヤシの奴もいるやつもいるからわかんない、うん、でも仕草はヤさんだろうね、うん、仕草はヤさんだろうね、うん、ヤさんだよね、足を持って広とかさ、うん、隣にいたのが奥さんだ、うん、あんたこうやって思いっきり広げたからさ、うん、いやヤさんだからあんなのはきっと奥さんの稼ぎで食ってんだよ、うん、こんなこと言って怒られるけど、でも細かい気づかしてるもんね、水持ってきたとこね、うん、え、うん、そういうとこは気がつくんだよ、はい、人たちは。ああ先輩にね、うん、あ、そうだね、あの自分の上がね、タバコ取ってパッと切るやつとかね、うん、ああ、ああいうのはそこら辺なんちゃうんやりか、上位関係は分かってるもんね、そう、え、うん、東京から出られないという人、例えばタバコを加えればよ、うん、あとライター火つけるとかよ、うん、ああ、そうか、そうだな、そこへのいるバカンちゃんのやつのが全然利口だもんな、そう、え、うん、あれがね、うん、そこへんにいる多分 JUC の正社員より多分利口さればやつの上だと思う、全然あれはね、うん、新幹線とか宿泊施設とかの準備、あそこのところにちょうどベンツのシーンが止まってるからよ、うん、やつさんかと思ったけど、いたから中に、最近分かってきたか、うん、北陸新幹線があるんだからね、普通行けばいいと思うんだけど、現役じゃなくて8月最後の週を直撃した台風が、特急がすごいらしいじゃん、名古屋からの長野駅の特急がなんか自由席が出来込みらしいじゃん、うん、新幹線が止まってから、うん、名古屋まで行けばとか松本まで行けば今度新宿まで来れんじゃん、特急があるんだから乗り2本乗り換えたくて、脇でもってどっちの家で無事たどり着きましたと帰りましたというのが特効があるからね、え、そっちに行きたいなら最初からそっち行けばいいじゃん、こっち来ないで、こっち入ってきたり左来ないで、誰もいなかったからだって見てりゃ分かるじゃん、見えるんだもん、先まで、いや見てないんだろ、目の前のことしか、それだけ損じゃん、それと地域のね、やっぱ主な企業が、ね、主要企業が休業したじゃないですか、でそれ信号があるからね、早めに行うことでは実は関連する企業拡大支援の話になりますから、従業員の命を守ることにもつながる、で地域社会全体をやっぱりこの国際とかね、このね、この時間でだって右折待ちとかね、左折待ちとかそんなないだろうかね、台風10号はですね、あさって熱帯低気圧に変わるしてください。
の乗ってる人はあんまりルームミラー見ないのかね。あれルームミラー後ろ見えないだろ。あんたが後ろ持ち上げたっての。うん、見えない。クジラとかこれつけたくなるよね。うん。これついてれば関係ないけど。アクアついてる可能性がある。プリーツは多分ついてないけど本体は。上の方電気ついてるってことは一番上じゃないけど営業してるんだね。やってても焼けでもっていう、うん、だから10時ぐらいまでやってんじゃないの。普通だとこの時間でこんな来るはずねえもんってこんなに、ね、あの上がれば景色いいだろうから、うん、台風で出張を取りやめるなどの影響が出ている。電話で支援の要請などを行っています。できた時に行っただけで後行ったことないけど、うん、少子化に歯止めがかかりません。今年1月から6月までの上でも今までになるとあんまり乗ってないんだな。もうだって指だからね、うん、統計を始めてから最も少なくなりました。その要因は若い世代の減少や意識の変化など様々ですが、経済的な事情が大きいという人もあります。今ホンガリーで働いて生活を維持しているんですけれど、都内で暮らす30代の共働きの夫婦、妻は会社員、夫がフリーランスのカメラマンです。めんどくさいのは分かる。また家計簿アプリを使うなど
ガードレールをまたいてもらうことないんや。結構経済的にも体力的にも、難しい厳しいのかなっていうイメージがあります。階段上がってくるの面倒くさいのは分かる。そういう昭和の時代にやったことやるのよな、うん、昭和の時代にやってることやるのよな、うん。だから昭和のバカにしてんだから平成までだってルール守るって。今では自分がもう動きが鈍いからそんなことしねえけど、平成まではビビってんだよ英語ぐらいにバカにされるのは。一番下の黄色、現在30代の人たちが500万円に届かず100万円もの開きがある。あと10年もすればだって平成までいい年になるでしょ、うん、でも令和生まれはそれなりの年になるでしょ。生意気なこと口叩く、なんかバカにさせると思うんだよ。まあ昭和生まれはだんだんいなくなってくるもんな。身を引き取るのは新しい世代にしまわせる。あ、それはね、うん、今のあれみたいにね、うん、天皇陛下の前にその上がまだ生きてんだ。40代ぐらいにはもう天皇ともいいんじゃねえのっていう考えなんじゃねえ今じゃねえ。
北九州じゃ、うん、親会社の人かもしれないもん、うん、まあそうだよ。だから分かる、こっち転勤に来たんです、うん、だいたい見当はつくよ、だからね、うん、北九州のまま乗ってるってことはさ、うん、転勤できてそのままこっち家族呼んだんだ、うん、